を繰り返すだけ、そんな毎日もいいさ。親友との約束もキャンセルして、部屋で泣いたを見よう。あの子が出て行ったのはもう3ヶ月前、淡い思い出だけをほのかに残して、涙もない言葉も出ない、あっけない結末。あれほど燃え上がってた二人が嘘みたい。最近じゃくらまな子に目っぽ弱い男ってこんなもんさ。新人のマリちゃんに言いようってもまるで車内のムードは緊迫してるから、僕一人が浮いてる。上司に愚痴言われる血が旗だって言うから、急がれに咲き誇ろうかと思うよ。もうちょっと、もうちょっと頑張ってみるから、the drum. それもわかる気がする。なるべくいい子を探したいって思っちゃいるけど、もうちょっと、もうちょっと僕を信じてみて。どうなっちゃ、どうなっちゃ、後戻りできない。7月20日7時起床5時退社12時に寝る。丸月20日7時起床5時退社12時に寝る。丸月20日7時
でも